その夜、リナのことだか、また何かトラブルに巻き込まれたらしいな。この忙しい時に。やはり、あんな公立の小学校に通わすのが間違いだったようだな。そうね。やっぱり、育ちの悪い友達と一緒にいると、ルナにも悪い影響があるのかもしれないよね。ああ、このまま児玉小学校に通い続けて、またおかしな事件に巻き込まれたら、ルナの経歴に傷がついてしまうかもしれん。あ、この人たち、ルナのお父さんお母さんですね。お父さんはどっかの社長みたいなエリートですね。お母さんなんかセクシーですね、なんか。そうね。早いうちに私立の小学校へ転校させた方がいいかもしれないよね。そうだな。来週の月曜にでも学校に行って転校の話をするか。どこか、全寮制のしつけの厳しい小学校に転校させよう。ルナにはエリートコースは呼んでもらうってだな。そうね。いい学校に入って一流の企業に就職するのが、幸せになるための最短ルートだものね。私は転校先の小学校を探してみるわ。そうか、頼んだぞ。あ、そうだ。仕事の話で悪いんだか。今回の催し物の会場についてだか。あそこのレイアウトなんだけど、もう少し奥に寄せればいいと思うんだか。そうね、あそこはそうしましょうか。だとすれば、あの木のオブジェはもっと手前がいいわ。そうだな。委員長転校か。確かに委員長うざいし、あれだけどね。うん。転校は、私がまあね、うん。直接、どうも、皆様、こちらのウェブです。直接実況プレイ、やっていきたいなと思います。よろしくお願いいたします。そして、日曜日。さて、今日は何をして過ごそうかしら。そうだ、ゴンダとキズマでも呼んでやろうかしら。どうせ来週には、どっかの全寮制の私立小学校に転校だしね。ぐす。さあ、ゴンダにでも出会いしようかしら。ピッポパッポピッと。ふぅ、もしもし、あ、委員長。どうしたんで、こんな朝早くから。あなた今日暇でしょ？キズマを連れてうち行きなさいよ。今日？ちょっと無理だよ。今日はこれから母ちゃんと戦場たこ焼きパーティーに行くんだ。何よ、戦場たこ焼きパーティーって。私の誘いよりたこ焼きが大事なの？そんな無茶な。半年前から予約したんだぜ。そうだ、来週のやつでも言ってるけど、もういいわ、あなたには頼まないわよ。せいぜいたこ焼きを頬張ってなさい。あ、ちょっといいんち、プツ、ゴンタかわいそうだね。バカなゴンタ。来週なんて遊べるかどうかわかんないのに、次はキズマだよ。ピッピッピッと。もしもし、あ、委員長、どうしたんですか？キズマド、あなた今日暇でしょ？うちに遊びに来なさいよ。あ、申し訳ないんですけど、今日はこれから新潮のびのびセミナー、新潮のびのびセミナーに出席しますんで。あ、そうです。ゴンタ君の吸ってはどうでしょうか？わかったよ、もう結構よ。背が伸びるといいわね、プツ。何よ、どいつもこいつも。そうだわ。スバル君でも戦いに行ってやろうかしら。どうせ暇だろうし。私が直々に誘ってあげるんだから光栄に思いなさいよね。ルンルーン。テンション高いね。さっきまでとは言ってんね。テンション高いね。よし、チャイム押そうよ。わ、私ってのは何緊張してるのよ。バカバカしい、毎朝来てるじゃないの。押すわよ。母さん、行ってきまーす。え？早くねえか、今の。遅れちゃダメよー。もう分かってるよ。早いな。早いわ。外出する予定があるとは意外ね。どこに行くのかしら。気になるわね。おい、ついてくんなよ、お前。やめろよ。やめろよ、お前。ついてきたら嫌だよ、ちょっと。さて、では行きますか。
ちょっとマジか。今の場所ヤシベタウン行きね。あの子ヤシベタウンなんかに何の用事があるのかしら。気になるわね。ちょっとマジか。ちょっとやめろよ、おい。お、やっと動け。どつえやってか。色とりどり何の上だっている。おお、色とりどり。し、やめとこやめとこ。このモアイ像と向こうにはバチコードが待ち合ってもめっかなんだよ。2個あるんだ。ほう。ああ、ウェブホールね。天気の日はすでに一息というのも気持ちが良い。クレープ屋さんだ。ついついこの甘い酒を家に育ててしまう。いや、ウェブホール。このクレープ屋さんの目玉商品。ベジタブルモンブランツナバナクレープ。まずそう。なんか、ちょっと、いろんなもん入ってるね。ふんふん。チョコたっぷり。ギャラクティカモアイクレープ。目玉商品。あ、でも、目玉商品があるんだけど、人気なのは別のやつってわけね。ふんふん。ほっほっほ。くるく回ってるわね。孫も大喜びよ。モアイモアイ、くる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 。ふんふん。お、いましたね。じゃ、先にバチコードをしちゃうて。中堅バチコ。その昔、バス停で主人の代わりをいつまでも待っていたという犬だ。バス停に来る途中、すごい速さで走ってくることが別名よ。電光石火のバチコーと言うらしい。確か本家は電車でしたね。ハチコは電車でしたね、確か。それなんかご主人が事故で死んでもずっと待ってたっていう話でしたよね、確か。お、お待たせ。私も今来たとこ。それじゃあ行こうか、渋谷さんデパート。どうしたの？おどおどしちゃって。いや、あんまりこういう街に来たことがなくて、ちょっと緊張しちゃって。何も緊張したことないよ。どっしり構えてたらいいんだよ。男の子でしょ？さあ行こう。いやー、ちょっとこれからデートが始まったわけだが。ついこの間までずっと家にこもってたっつうのにね。すごいね。ニートが、引きこもりが。引きこもりがリア充になるって話だね。で、ちょっと委員長はなんでついてきてんの？ストーカーじゃんこれ。ちょっとストーカー罪で訴えるぞお前。今のは響きにさ、なんでスバル君と待ち合わせしてんのよ。私が遊んであげようと思ってたのに、この際小さなプライドは捨てるわ。見つからないように後をつけてやる。マジか、ストーカー。うわ、訴えたいわ、これ訴えたいわ。マジか、ストーカーか。くそ。さて、お、動けんのか。まだ調べてないのもあったね。三割引きのセール中だし、どうでもいいな。一ゲームやっていくか。その昔、ストライク製造機と歌えた、伝説のフラフックも復活するかな。ボーイング上だ。ピンが弾くときのあの感触は気持ちよい。なんだこれ、富士山？コメントしがたい。アバンギャルドなオブジェだ。これを作ったのは、アール・チェイコという海外のアーティストだし、誰だよ。おや、ね、こっち。お、HP も10。やったね。レベル40になってます。さて。お、103。103ありますね、103。さて。ティータイム。さて。おー、ここがどこになってんのか。はい、大変ですね。これは、氷山に水着の女性、このミスマッチがいいらしい。寒いだろ。いつの日もちょっとしたつくもつかして心癒してくれる。ふぅ。見て見て、素敵な服ね。私ももう少し大人になったらこんなの着たいな。と、ところでさ、今日は何を見に来たの？何をって？だって買い物来るときって何か持って帰って来るもんじゃない？目的なんてなくても、可愛いお洋服なんとか、お洋服とか、アクセサリーなんて見てるだけで楽しくないじゃない。もし欲しいものがあったら、もちろんゲットするけどね。あ、そうだ、あっちの店も見てみようよ。結構女子ってこういうの多いよね。なんか、理由もなく歌にブラブラしたいって人多いよね。くっくっく、これはうちうち引っ張り回すよな。せいぜい頑張りな。スバル君早くおいでよ。可愛いバッグ見つけたよ。はーい。ふふ。大変だね。いや、結構響きみすさちゃんもね、
稼いでますからね、ちょっと余裕で買えるですよね。うん。うわ、ちょっとまだいいのか。そこじゃバリバリ別に見つかないの、そこって。何よ。で、デート見たじゃない。スバルのくせに生意気じゃない。何このなんか伸びたのくせに生意気だみたいな。ポーン。お客様にお知らせいたします。ただいま、当店屋上にて、亜熱帯のジャングル展を開催しております。ジャングルに生息する様々な蛇がご覧いただけます。皆様、お誘い合わせの上、当店屋上のイベント会場にお越しくださいませ。ヘビか。結構僕もヘビはどっちかっていうと好きですよ。はい。亜熱帯ジャングル展。確かパパとママが中心になって取り仕切ってイベントだわ。あ、この話をしてたんだね、昨日。ほう。ジャングル展だってちょっと面白そうじゃない？行ってみようよ、ね。ほう。これはちょっと修羅場になるか、これは。ね、行こうよ。うん、面白そうだね。行ってみよう。スバル君は結構ヘビとかも大丈夫なのかね。結構嫌いなもんってあんましなさそうだけどね。まさかイベント会場行くつもりなの？パパとママに会ったら。すいません。まあいいわ。こっそりつけてやるわ。マジっすか。マジっすか。人気バンド、ゴロ。ゴロの最新マックなんでいる。ゴロ、ちょっと、わかんない。よくわかんない、ゴロって。ブランドにあんまし詳しくないんでね、僕。ちょっと、エルメスとブッチしか知りません、僕は。ああ、なるほど。いらっしゃいませ。プレゼントですか？何でも気軽に聞いてくださいね。さて、ゴロ。あ、これもゴロか。姿見鏡だ。夜中の12時この鏡を見ると。なんて話じゃない。陽気見とか。面白いね、これ。リュースノックなんてこういう説明が面白いよね。もう、なんか、いろんなオフィスとかのね。いらっしゃいませ。そうなんだ。まあ、みんな街の人もこういう顔してるんですけどね。よくわかんないですが。いらっしゃいませ。ゆっくり見ていってくださいね。はい。なるほど。品物が多すぎてどれがいいのかわかんくなってきたわ。値段の好きたち。うわぁ、キンキラキンだ。この指輪、1、10、100、1000、万、10万、100万ゼニー。ひひぇー。お、これは、あるね、トレーダーが。あ、なるほど。ちょっと、試しに1枚やってみるか。ちょっとグリーンインクは24枚あるから、ちょっとグリーンインクを5枚。レーダーミサイル2。いらないな、ちょっと。かっこいいポスターだ。ジャンゴスの少年が忙しく囲まれている。これは何なんだろう、ちょっと。僕、ロックマンシリーズは優勢しかってないけど、なんかロックマンエグザかなんかに行ったかな？よくわかんないけど、まあいいや。とりあえず、上の階へ。高い山から見える沈む景色もいいけど、高いビルから見る、とかの風景も悪くないわね。ほうほう、ワンパイアハンター、サバタ。かっこいい。なるほど。ちょっと僕のマンションか、僕の家からもね、結構ちょっと見えますよ。結構いろんな、東京タワーとか見えます。はい。言われないと気づかないが、モアイが持ちのもの、モアイザライドだ。なるほど。第二キャラクター、モアイモン。ドラえもんじゃないか、これは。で、100で見ると、おぉ、怖い怖い。おぉ、怖いのかね。うちの息子大好きなんだが、これどこがいいのかね。まったくだよ、ね。モアイモンフィギュアいかがですか？買う。はい。あー、気持ちよかった。あんな日に囲まれたの初めてだよ。なるほど。バーガーショップはこの一番人気や、銀河系最強の噂。ギャラクティカモアイバーガー。モアイ好きだね。お、ゼニーサーチングってなんだ、ゼニーサーチング。やったね、ゼニーサーチング。ちょっとあとリザルトのゲットデータでゼニーばかりが手に入る。なるほど。じゃあバトル戦闘
相手を倒すと、バトルカードじゃなくて、ゼニーが手に入るんだ。なるほど。いくらなんでも大きすぎだろ。あ、はい。あ、言えます。おぉ。ロディオマシンで投げしく動く。キリンって結構ね、なんかあの、首でよく戦いをするらしいですね。ヘビー、でっかいヘビー、チャー。アネッタの奥手に入ってきたが、なんかあんませジャングルじゃった。なるほど。と、これはうちわか。うちわは調べられないか。さて、おっと。じゃあちょっと一回セーブをするか。セーブ。よし、来た。さて、ではちょっと、アネッタインのジャングルに行ってみるか。ふぅ。レッツゴー。と、アネッタインの肉体へようこそ。ここには世界各所の珍しい部をたくさん集めました。どうもすぐ、はい、わかりました。さて、早速。この虫からいうような透き通った、これがジャングルなんですの。ブラックイグバイソン。真っ黒な顔をしたり、波にこけてものを襲う。とても強い神経力を持っている。見つけられたかな？いるよ、この中に。え、そう、どれ？いなくない？え？どこ？ちょっと、わかんない。わかんないわ。ごわかんない。わかんないが、飛ばす。カジカには1と30発の基本20に、タムタイザます。あ、はい。いろんな種類の指かけたけど、ドッキングが逃がしたりしないだろうかな。ちょっと逃げ出したらすごいでしょうね、ほんと。ダメでしょ。アルビノツリーボア。黄色くねえ場所飲み込んだことがある。とさるヘビ。怖いね。これか。奇妙に寝ながらこちらになるように見える。こうやって本当に実在するヘビなんですかね。そこら辺もちょっと気になりますね。ヘビ怖い。これは、インドラスネーク。特殊な神経毒を持つヘビ。噛まれると雷を打たれたような刺激に襲われる。痺れか。雷神であるインドラ。なるほどね。これは、なんか、すごいね、この人。私は人呼んで、ヘビ博士だねえど。ヘビにはかなりうるさい。違いのわかる男だねえど。自分で言うか、それ。このイベントのためにスカジュのジャングルからテレビを取ってきたんだよ。おお、お前、あなたが持ってきてくれたんですか？ちょっとありがとうございます。ありがとうございます。これは、ロージアラインスネーク。森林など植物が多い場所を好む。ストレスを倒せるほどの猛毒を持つ日々で最大5メートルまで成長する。すごいね。さて、僕は石丸さんのデパートの空調管理するエンジニアなんだけど、もう、なるほどね。フラットスネーク。なるほど。まず、中作か。マジで？さて、ではちょっと、こっち行くか。なんかイベントが起こると思うけど、ちょっと、なんか、起こりそうな予感がするから、一応セーブして、おこう。よし！では、行こう。私、爬虫類は大丈夫な方だけど、これだけ高いとちょっと怖いな。これは、大まだ穴込んだ。おー、これ、でかくないこれ。これでかくない？世界最大クラスの巨大を誇る蛇。気象が悪くしてるさ、簡単に人の身にしてしまう。なんでここにあるんだよ。怖い怖い、危ない。怖い。ちょっと僕蛇大丈夫だけど、怖い。あ、レプリカなんだ。よかった。よかった。ふぅ、いろいろ見てもらって、ちょっと疲れてたね。ちょっと休憩しない？うん、する。それじゃあ、それでよっか。この近くにおしゃれなカフェがあるんだ。カフェ？僕そんなとこ行ったことないよ。そんなと、小学生だけで入ってもいいの？ふふ、私についてきたら大丈夫だって。さあ行きましょう。うん。さて。ちょっと、そこに院長いると絶対バレるって。もう絶対バレるぜ、おい。あ、こっち来た。あ。お、これは。ああ。では、こんなところ何をしてるんだ？どうしたの？はっきりおっしゃい。すばるくん早く行こうよ。
と前に。なんで院長が？あ、でなこの子たちは？お、同じクラスのスバル君と、その友達の響きの座です。ふん、小学生のくせ大人気取りでデートかね。感心できんな。大人は真似事をする暇があるのだ。より優秀な大人になるためにもっと勉強するべきだと思うかね。まあ、それも言えてますけどね。まあ、中学生とかになると、やっぱ部活や勉強やで忙しくなんでね。小学生のうちは楽しんだ方がいいと思いますけどね。ちょっとそれ、子供相手だからって、いくらなんでも失礼じゃないですか。こんな子たちが周りにいたのでは、普段に悪い影響が出てしまうわ。転校続きを処理で済ませてしまわないと。転校？それってどういうこと？それは私が説明してやろう。お前に聞いてねえよ。ルナの輝かしい将来のためにしっかりと管理された環境で学習できる学校に転校することにした。転校すれば君たちとももう会うことはあるまい。お前ルナの前に支え出てルナを混乱させてやらないでほしいものだ。大体君らみたいな。パパもうやめて。てかこの二人はミサちゃんのこと知らないんですかね。結構アニメ版では結構超有名人で院長も大ファンだったんですけどね。黙っていなさいルナ。お前はパパとママの言うことを聞いていればいいんだ。いや、私はパパとママの人形じゃない。おー、これは名言かもね。おー、反抗期ってやつかな、これは。言うな。放っておきなさい。うちに帰ったら厳しく言い返さないとな。もっと早くにルナを転校させておくべきだったよ。君らもさっさとうちに帰りなさい。ちょっとお前、それ、お客さんに対しての態度か、お前、それ。おい。腹立つなぁ。何やで、頭きちゃう。ほんと、感じ悪いってありゃしないわ。スワル君もガンガン文句言ってればよかったのに。どうしたんだ？あの親父にガミガミ言われて見えちまったのか？うん。あんな張り詰めた顔して院長を見るの初めてだったから、大丈夫かなって思って。確かにそうだね。じゃあ様子見に行ってみようか。行くんなら急いだ方がいいぜ。何か嫌な予感がする。嫌な予感？ミサちゃん急ごう。ちょっと、ウォードクの嫌な予感って大体当たるからさ、怖いよね。あ、ミサちゃんも委員長って言うんだね。ちょっと、うざいな。なんだね、あの上から目線は。まあ、相手は大人だからあれだけどさ、うん。さて、じゃあ委員長の様子が気になるから行くか。で、それで終わりにしよう、今回は。うおー。パパもママも嫌い。両親の前ではよくできた娘を演じ、友達の前では虚勢を張る。本当のあなたはどこにいるのかしら。ここでーす。ここ。はい、すいません。誰？ここよ。おお。これはまさかだと思うが。おお、なんかいますねー。なんかすごいね。私はオシュカス。お前をしがみから解き放つための力を貸してあげる。怪物！何もすることはない。私はお前に力を与えるためにやってきたのだ。そんなの信じられないわ。私、あなたみたいな怪物に何度も痛い目に遭ってんですから。そうか、私以外の FM 星人に会ったことあるようだな。ならば話は早い。お前の体は私に貸せ。そうすればお前は転校せずに済むようにしてやる。え？お前一人で両親転校でやめさせることなどできるはずもあるまい。しかし私が地下を貸せば、それも不可能なことではなくなるんだぞ。聞くけど、どうやって？おお。見せるんだよ、お前の意思を。明確な意思表示を両親に見せてやるんだ。喉が痛い。私はパパとママの IT 人形じゃない、ってな。意思表示。そうだ、私を受け入れろ。そうすればお前の死を私がお前の両親に強く見せつけてやる。受け入れちゃダメだ、院長。おー、スバル君。あれ、ビジュアルでかけてんのに、ちょっとグラフィックが、まあ、気せず。ダメだ、院長。そいつは院長を利用しているとしているだけだ。私を受け入れるか受け入れないかは、あなた次第、お前ら次第だ。しかし、受け入れなければ何も変わりはしないから。院長。私、転校したくない。お前の願い、私が叶えてやる。ダメだ！うわぁ。あぁ。厄介なことになっちゃったね。これまた。あぁ、喉痛い。院長！どこに行ったんだ？屋根の上だ。
おお、でかい。私の邪魔しないで。おお、消えた。院長、イベント会場の中の電波使いだ。急ごう。おいしかすっか。厄介な場所に現れたものね。厄介な場所ってどういうこと？おいしかす、奴は不備つかずのフェム星人だ。中に入るのはいいが、気を抜いているとガブっていかれるぜ。わかった、気をつけるよ。おお、なんだ。何か起こったみたいだ。急がないと。おー。ということで、今回はちょうどいいんで、ここで遠慮しまいしたいと思います。そして、みそらちゃんが、はいが、ご視聴ありがとうございました。では、また次回お会いしましょう。それで、最後に、ちょっとウェーブホールがどこを探すか。ウェーブホール、あ、ここか。一応中から入れるかもしれないけど、まあいいや。それでは、お会いしたいと思います。まったねー。